今回は、マイベストワンガチャ、10周年の重大恩返し最後のイベントでございます。このガチャね、やばいっす。選んだ1体のキャラが必ず絶対手に入るっていう夢みたいな、まあスーパー神ガチャでございますもん、これは。これはやばい。要はこういうことだよね。まあ例えば、まあシャルルが欲しい、まあ僕がこうシャルルが欲しいって言って選択して、あのガチャルってなったら必ずシャルルが出てくるってことだよね。もう神にゃん、もうね、シャルルはまあもうみんな言われてるからもうねあれだけど、ね、冷徹にね刺さるんじゃないかってね、めちゃめちゃ怪しいキャラなのでね、まあ、シャルルを、まあ、欲しいっていう人はね多分いっぱいいると思うんですよ。でこれからね、まあ、シャルル狙う人だったりとか多分いっぱい出てくると思うから、まあ、一番賢いやり方は、まあ、あの冷徹の情報を見てから、まあこのマイベストワンガチャをね、まあ引くのが一番賢い引き方なんじゃないかなと俺は思う。うん。ということで、メイン端末でねめちゃめちゃ欲しいキャラあまりいないっすよね。いいね。よし。限定、まあ、とりあえず工場は抜きます。まあ、工場キャラとかってね、まあ、こういうのはまあガチャリドラカードとかで出ますんで、なのでちょっとね限定だけちょっと見ようかなと思う。まあ現状ねメイン端末で持っていないのが、キルユアとキルユアと、新島ヤイなんですよね。うん。あとは、まあ、他いろいろ持っていないやつ、まあ、チンゲスだったりとか、まあ、いますけど、やっぱり、新島ヤイかな。メイン端末は、新島ヤイかな。うん、今のとこは新島やいということでね、まあメイン端末は新島やいで、うん、決定。このガチャ、このガチャ引けるのは1回のみです。大丈夫です。いや、こんなさ夢のあるねガチャがあっていいのか。こういうね、いや、最高だ。最高だわ、これ。新島八重ってね、確か属性ガチャなんでね、あまり触ることがないんで、僕。ね、グリーンファンタジーだもんね。だから、あまり、グリーンファンタジーとか、そういう属性ガチャとかって、僕、触ることはあまりないんで、そう。なので、新島八重、あまりね、触る、まあ、狙いに行くことがなかったんで、これはね、嬉しいっす。はい。ということで、次はね、サブ端末にね、移りましょうか。それでは、レッツゴー。はい。次、サブさん。はい。次、サブさんいきます。サブさんは、もうほぼほぼ一択っす。シャルル周りですね。うん。シャルル周りを、まあ、2体目欲しいんですよね、やっぱ。まあ、冷徹にね、まあ、刺さった時に、やっぱ複数欲しい状況になった時に、1体しかいなかったら、マジで本当にきついんで、まあ、ちょっとね、2体目欲しいなと思ってたんですよね。なので、ここで2体目のシャルルを狙いに行こうと
思います。まあどんな引きしてもね、結局のところシャルルなんだけどね。あざす。いやー、属性源をさ2体に一気に引けるのマジでけえな、これは。いや、本当にいいな。もう、グリーンファンタジーの限定も引けたし、水の遊園のね、限定キャラも引けたっていうね。美味しすぎ。では次。さあ、そうだな、サブ端末のサブ2でね、まあ欲しいなと思ってたのが、まあシャルルももちろんなんだが、新島八重です。はい、これもね、新島八重見ていこうかなと思います。確定って、確定とかあんのかな、これあるんかい。あるんかい、確定。いやー、まあ結局確定あってもなくても結局新島なんだけどね。あるんだ、確定は。はい、ということでラストサブ4行こうと思います。さあ行くぜ。サブ4で欲しいキャラが、まあ、サブ4って言っても、まあ、全キャラ、全アカウントか、全アカウントで欲しいキャラがいまして、これなんですよ。そう、キルユア。全アカウント持ってないんで、これはね、マジで取っておきたかった。いやー、嬉しいな。全員、属性ガチャだったけど。やったー、キルユア、あざす。はい、そんな感じで、新島八重メイン端末と、サブ2で、サブ3が、シャルル周りと、でサブ4が、キルユアという感じで、めちゃくちゃ大満足でございます。うん、このスーパー神ガチャマジでやばい。まあ毎年やってほしいな、できたら。まあ、皆さんはね、まあ、何を選んだかをね、まあ教えていただけたら、まあ、ツイッターだったりとかね、コメントだったりとかで、ね、教えていただけたらと思います。そんな感じで終わります。ごきげんよう。バイバイ。